あまり時間もないので、広島戦に向けた、準備として、まあ、コンビネーションの確認とか、サイドからのクロスの確認、まあ、大まかなところしかまあやれてないですけど、ツートップの関係性とか、フリップしてコンビネーションっていう、前節得点シーンで出たと思うんですけど、あのシーンなんかは練習してた形ではあったので、もちろんAC のとカルディネス・デトラのコンビネーションだったんですけど、練習してたのとほとんど似たようなとこがまあ一つ出たのは良かったんですけど、あれをチーム全体として意図的に、作る、やっていくっていうのはまだまだ、不足している。もともとそういう回数増やさないといけないかなと思いますし、練習のクオリティっていうのも上げていかないかなと、上げていかなきゃいけないなと思います。結果が出なかったのはもちろん5連敗してますし、その中でもいい内容とか、自分たちが目指すスタイル、いいパフォーマンスを見せた試合も、まあ、あったので、少なからずその選手の中では手応えとか、まあ、結果出てないけどやり続けるしかないなっていう割り切りみたいなところあったんですけど、システムが変わって、両ワイドが背後を取りに行くっていうのが、なかなかその中央に人数が多いものですから、そういうプレーが減ってきてしまって、サイドからっていう、サイドから崩すっていうシーンが減ってしまっているので、そこの部分を改善していく意味でも、今は監督の方からも、前線の選手がとにかくその背後を取る、スプリント回数増やして、足元じゃなくて背後にどんどん飛び出すってところをトライしているので、僕個人的にもポジションが少し変わったり、直近の試合ずっと出てなかったんですけど、前節真ん中の方で出場して、監督からも背後を取るっていう、そういった意味では今日の練習なんかでも自分がフリーランニングして、まずパスが出てこなかったとしても相手のライン下げるとか、背後を取り続ける、相手のブロックをまず陣形を崩すとか、そういった部分は自分の中でトライしてて、そういった動きが今必要かなと個人的には思ってます。直近のシーズンでも、ここまで3試合ほど出場なかったんですけど、っていうのはなくて、久しぶりというか、起用に関しては、監督が決めるので、そこに対して僕がどうこうっていうのは本当に全くなくて、使ってもらえるように練習の中でアピールしていくしかないですし、そこに対してそのストレスというか、ブレみたいなのは正直、まあ、ないと言ったら嘘になるんですけど、そこまでそのブレてないというか、もちろん自分のパフォーマンスを上げていく、そこだけにフォーカスして、今やってますし、直近の練習なんかでも、監督には正直アピールできてるなっていう手応えがすごくあるので、中央で、プレーして、ゴール取る、取らせる、前線の選手を動かして、コンビネーションを生まれやすくする、自分がその潤滑油にもなれると思ってるんで、そこは今後の試合で自分がまずポジション勝ち取って、チームに勝利もたらしたいなと強く思ってます。まあ、1枚ディフェンスが増えるので、より空中戦のとこは、タツタ、ヘナとバウドで直近やってますけど、やはりサイドからのクロスに関しての高さの面では相当強いかなっていう。ほとんどないに等しいですね。篠田さんの時に残りの20分とかで、右サイドハーフから1枚落ちて5バックにっていうシーンは少しあったんですけど、ほとんど経験はなくて、もちろん与えられたポジションで、結果を出すのがプロですけど、やはり中央で自分はプレーしたいなと。中央でプレーすることによって、チームに攻撃のアクセントとして加えられると思ってるし、前線からの守備も、うまくできるかなと、個人的には思ってます。やはり広島はブロック固めるのがすごいうまくて、上福さんのもと、やはり硬いなっていう守備が。そういった中で、アウェーでも、対戦したときに、やはりその守備の硬さって部分は感じたんですけど、自分たちが止まってサッカーするっていうよりかは、先ほども言ったように、やはり前線の選手のムーブメント、連動して動く、
今まではずっと足元で足元でっていうシステムが変わってから、そういった動きが多いので、とにかく背後へのランニング、フリーランニング、スペースを空ける、そしてそういった中で生まれるコンビネーションってとこを、あと数日間の練習でちょっと作りたいですし、個人的にもそこのスパイスっていうのを自分が加えられるようにやりたいなと思います。勝ち点3しか考えてないですね。選手にとってもサポーターの方にとっても、ここまで勝てないと、すごいストレスが、ありますし、まず選手として本当にサポーターの皆さんに申し訳ない気持ちでいっぱいですね。だからこそ早く勝利届けたいし、自分たちがやるサッカーっていうのをもっと明確にして、エスパルスはこういうサッカーするんだっていう、それに伴って結果も出さないといけないですし、とにかく広島戦、全員で勝利を勝ち取れるように残りの、練習で調整していきたいなと思います。